本日は不動産の開業支援セミナーということでですね、これから初めて独立開業して事業していこう、あるいはもうすでに不動産以外の事業をされていて、これから不動産でやっていこう、まあ、いろんな方がいらっしゃるかと思います。で、まあ、商売をしていくにあたってはですね、まあ、許認可が必要でない商売であったりとか、あるいは建設業のように一定の金額のラインの工事であれば、まあ、許可がなくても施工できるというルールがあります。で、業種が変わって運送業、これ運送業を行うにあたっては、まあ、トラック5台以上売るとか、軽貨物であれば地内でいいとか、いろんなルールがある中で基本許可が必要です。それと同じようにこの不動産業、宅建業にも免許が必要と、まあ、不動産取引あるいは不動産業っていろいろと幅があるかと思います。まあ、その中でも不動産管理であるとか事故の所有物をまあ対処するだけ、こういう場合には特段必要ではないんですけども、それ以外の不動産取引にはまずは免許が必要というところを覚えていただけたらと思います。まあ、宅建士の資格をお持ちの方であれば、おそらく試験の時にこのような内容は出ているかと思いますので、まあ、宅建業とはという部分ですね、宅建物取引業法上の宅建業ということで、まあ、免許が必要というところが習われてきているかなと思います。では順に、資料ですね、進めていきたいと思います。まずはですね、宅建物取引業新規免許申請のフローチャートというところをご覧ください。まずですね、免許申請、まあ、どのような内容で、まあ、不動産免許欲しいというのは あるかと思うんですけども、例えば個人で取るのかとか会社で取るのかとか、いろいろとその最初に詰めないといけない話があります。この丸2に書いている申請書作成、この申請書をきっちりと作るために、まずは丸1にある打ち合わせであるとか、この事前準備、ここをきっちりと詰めていく必要があります。で、この事前準備で協議等々、ここを詰めた段階でそれに基づいて申請書を作っていきます。で、申請書が出来上がれば免許申請と、まあ、これは大阪府庁先島庁舎という、まあ、ちょっと、まあ、先島の方で遠いんですけども、ここからでもその先島庁舎の2階にある宅建業の免許グループに申請をするということになります。で、まずまあ前提として当然大阪府下のみに事務所を置く業者さんが対象となってきます。まあ、要するに大阪府知事免許を取ろうとする方が対象ということになります。で、まあ、申請書類とか添付書類が整った段階で、この先島庁舎に書類を持って行っていただいて、まずは受付審査ですね、まあ、申請書類一式きちっと整っているかとか、あるいは、添付書類整っているかとか、いろいろ確認されます。で、それが OK であれば申請書受付ということで、まあ、大阪府の収受員という受付員をもらうことができます。で、まあ、要は政府の副本各一部ずつ作って、製本が大阪府に受け取られて、で、副本の方に要は控えですね、受付をもらって手元で帰ってくると。で、この段階で、審査の方は大阪府で内部審査が始まります。例えば後から出てきますが、結核要件がないかとか、その辺の判歴調査があったりとか、本当に内部的な色と調べが入ってくる。で、まあ、追加で何か書類を求めなければ、出ている書類の裏付けって他にないですかとか、まあ、矢印に書かれている個性追加とかね、書類の再作成しなさいとか、そういったものを求められることがあります。と同時に、まあ、すべきことが免許していくにあたって、営業保証金を供託するのか、あるいはですね、今日このセミナーを開催されている全日さんのような保証協会に加入するのか、要はそっちの、手続きが必要になってくると。で、まあ、審査が進む約5週間後に、免許の通知が大阪府にやってきます。で、この免許通知と同時に、まあ、この協会の加入手続き同時並行されているかと思うんですけども、まあ、その書類を持ってまた通知書とともに免許証を大阪府に受け取りに行くと。ここで初めて営業開始で、受け取った免許証にはですね、免許年月日等々が書いています。で、基本的にはこの有効期間、免許の有効期間は5年となっておりますので、まあ、5年後にはまた同じような手続きをする必要がありますと同時に、その5年の過程で、やらなければいけない届け出がある。まあ、これは何かというと、例えば会社である場合、場所が変わるとか役員が増えましたとか、
そういったことがあれば適宜変更届も必要になります。で、次のページに行っていただくんですけども、免許申請の主な要件、まず大事なんですけども、結核事業に該当しない、これは会社と会社の中にいる人の問題ともに確認されます。で、次のページ、さっきちょっと飛んでました。次のページに免許の基準となる結核事業等があります。この結核事業があると当然免許が下りないということになります。あるいは受けていた免許がなくなるということもあります。過去に私が携わったケースで、あったケースなんですけども、当然我々も仕事する上でこの結核要件非常にデリケートな点なので聞きにくい部分もあるんですけど、ここを確認しておかないことには後から出てきたときに非常に問題だと。なので判例大丈夫ですかと、ここに書いてるようなものないかと、ないというお話だったんですよ。あったんやけどももう5年も待ってるから大丈夫やろと、それはお客さんがおっしゃってるん でそのまま申請進みました。で、受付されて3日後ぐらいに大阪府から電話がかかってきまして、先生ちょっと結核がっていう。で、その段階で結核、要は申請書類段階、申請書類を作ったりとか大阪府へ持っていく前の段階でこちらサイドに分かる結核もあるんですけど、それは成年被告権 T5-3 に該当しないとか、そういう部分というのは証明書をつけて出しますので、そこに結核があれば当然出さないという話があるんですけども、こちらで判例調整できるわけではないので、中に入ってから大阪府の中に入ってから結核というのは基本的にはもうこの判例に引っかかったということがすぐ分かりますので、で、どうも電話で聞いてると、過去に傷害罪で罰金刑を食らっていると。で、4年10ヶ月経っている。だから要はあと2ヶ月回ってから申請すれば何もなくクリアで申請受付されて審査が進んだんですけども、5年を経過していないというところで取り下げをしてくれと。で、これ救われたのが新規申請だったんですね。新規申請だったので、その時の対応、大阪府の対応としてはこの、取締役の方やったんですけども、取締役さんを外してくれと、外して再度申請したら普通に審査していくということで進めたんですけども、これがもし免許を受けてる最中のことであれば、免許取り消しになってしまうので、免許取り消されただけダメージも大きい、以降何年間取れないとかいう、デメリットの部分があるので、この判例調査は非常に重要なところがありますので、もしご自身でされる場合、特にこれもお客さんからよう言う聞く話なんですけども、こいつ営業力あるからちょっと役員に入れておきたいねっていう、自分で管理できる方であればいいんですけども、もらい事故等々もあったりはするので、安易に取締役を増やすっていうのもちょっと、リスクを抱えるのかなということになります。この計画に関しては当然役員のみならず、一般従業者であっても宅地建物の取引士になっててもダメという部分もありますので、申請時点においてはここは注意をしていただきたいと。特に懲役とか、禁錮とかに絡む判例の場合は裁判がありますので、時間が長くいきます。ただ傷害暴行刑というのは略式罰金とか、これ1日で済んでしまうものがあるので、もう1日で済んでしまうものということはその時点でアウトになっちゃうので回避のしようがないと。これは非常にちょっと今深い手続きの深い話をしてますので、気をつけてくださいと、頭に入れてくださいとぐらいの程度でいいのかなというふうには今思っております。すみません、戻っていただいて、免許申請の主な要件ですね。今結核事業のお話をしました。で、次、免許申請者ですね。これは申請主体は誰なのかと、個人ですか法人ですか。で、この免許申請が誰がするのかということが決まったと、次3番目に事務所についてとありますね。で、事務所についてとは場所の問題です。きちっと他権利を営むことができる法的に有効な事務所を自分でお持ちですか、あるいは借りていますか。では賃貸借契約交わしました。賃貸借契約書を添付して提示します。ただその契約書の使用目的、契約の使用目的が住居であった場合、これはダメです。当然事務所としてというところのルールがあります。で、場所の問題の次は、4番以降、基本的には人の問題ですね。当然宅建業となるにあたっては専任の宅地と建物取引士の設置基準がありますので、これも基準に
応じた人数等々を置いていく必要があります。まずはここの要件をしっかりと満たしていく、把握していくというところが一つですね。まあ、これもあのテクニックってわけではないんですけども、大阪府下で本店支店、これ大阪府知事免許でいけます。ただ本店支店を設けていく場合については、当然各営業所に人数基準が合致している取引士を置く必要があります。でそれと別で支店という言葉を使ってしまうと支店登記が必要になります。どこそこ営業所という名前であれば登記必要です。まあ、本店も当然ねあるんですけど、そこをもうその、まあ、一つルールがありますので、そこの表現一つ間違えても登記がないじゃないかと言われたりするケースもあるので気をつけていただきたいと思います。で、最終ページですね。免許申請書に係る、まあ、申請書類一式ずらっとリストがあります。でこれ当然法人個人によってその別があります。でこれに関しては、まあ、今非常に整備されておりまして、大阪府のホームページに入っていただくと、このような分厚いんですけど、大阪府での宅地建物取引業免許申請の手引きも非常に分かりやすく書かれていますと同時に、免許申請書すべてまあ、ダウンロードができます。まあ、手書きでもいいんですけども、入力して作ることもできます。もう僕らからすると商売上がったりやなっていうぐらい、もう手引きも親切に書かれているので、まあ、独立会議等々でまだお金はないけど時間が十分にあるという方については、一度ご自身で作ってみて出してみてというチャレンジも一つかなと思います。で、まあ、告知になるところもあるんですけども、まあ、前日さんの、まあ、企画の事業としてですね、行政書士によるお悩み相談室というものがあります。これは、毎月、第2第4水曜日の午前10時から午後4時まで、大阪府庁の前日さんの先島事務所内で行政書士が午前午後、まあ、1人ずつ入って、相談を受け付けるという企画があります。まあ、そこに行っていただいてお話を聞いていただくのでもいいのかなと。まあ、手続きについてわからないとか、まあ、出来上がった書類をチェックしてくれ、これはちょっとリーガルチェックになっちゃうんで、もう業務内になっているので、そこまではちょっとできないんですけども、この、まあ、ルールどういう意味であるかとか、どういうふうに書いたらいいかとか、営業所の写真どういうふうに撮ったらいいやとか、その辺をいろいろと聞いていただくのもいいのかなと思います。で最後に、まあ、我々行政書士というのは行政手続きの専門家であります。なので先ほど申し上げた通り、ご自身で受けるところは動いていただくと。ただちょっと手が届かへんとか足らずやなとか、わからん時間がない、まあ、そういった点費用かかるかもわからないですけども、一度皆様の事務所の最寄りの行政書士、あるいは大阪府行政書士会にご連絡いただいて、またご相談いただくのもいいかなと思っております。以上、私からは免許申請手続き等についてお話しさせていただきました。ありがとうございました。